でございます。波に削られてできた離れ島の間を通過いたします。間近に迫る崖の美しい模様は上をご覧ください。直径10メートルほどの天窓が開いております。海底火山の噴火で降り積もった火山灰などの層、弱いところから削られ、ついに天井が崩れ落ちて出来上がった天然の天窓です。ごちそうさまでした。
ネルでは、まったりツーリングに行く模様などを、お届けしていくぜ。チャンネル登録や評価を、していただくとモチベーションが上がるので、よろしくお願いしたいと思うぜ。